ちょっと、あ、隣の木にもついたよ。やばい。ちょっとここで燃やすのもうちょっと前の方にしとけばよかったですね。ちょっと火がつきやすい。あ、伊丹君、こんなだろう。火の粉が上がって。3日みんなでこれ作ったんだけど、あまりにも燃えてしまうたら、あっという間に。